はい、こんにちは、藤尾でございます。お、熱い。なんだこれ。お昼ご飯は、豆腐のサラダとご飯でございます。はい、お味噌汁もあります。いただきます。なんだこれ、熱い。こうしたこれ何か。熱い。はい。というこれ、始まりましょう。さっきやりました、食べすぎましたよ。いただきます。いただいてます。うん、サラダうまい。トマトもある。こういうのいいね、ヘルシーで。近くにあるお弁当屋さんで、ヘルシー弁当ってのぼりがやってるんですけど、もう一個はボリューム満点ってのってるんですよ。どっちはね、こんな感じですかね。ヘルシーでボリューム満点。うん。それみんなやっと、みんな太ってるね。こんな感じで。うん。ヘルシー。あんまり売れない、あんまり売ってないね、これね。あ、水曜日売れないね、あんまりね。なんだろう、全部たっぷりで、これも本当はサウダンアイランドかけたらいいんですよね。サウダンクジオで通ってるの言っても聞かないんですよ。これです。あ、ここにかけた。サラダに砂糖ふりかけ、肩にあける。この豆腐うまいと。サラダうん、熱いんだよここ。なんかここやったら熱いんだよここ。めっちゃなんだろう。最後が入ってるのかな。うん、味噌が
フレントの味噌汁って前よね。ね。まず寝るつもり今から食べ終わって。あとは一人で飲むじゃん。仕込み減らしただろ。うん、よかったね、減らして。仕込み減らしてるか、今日寝てたのと私さっき外がけなんかぼーっとしてる。母ちゃんも売れないんだよ、売り切れないんだよ。母ちゃんは一個持ってないんだよ。売った？あ、売っとって。うん、聞こえなかったけどな。みんな何食べてんでしょうね。売れるときばっかり。めっちゃ売れるね。ちっちゃいおっちゃん、おにぎりの。いらっしゃい。早いね、今日。早いよね。休みだ。休んだ。ありがとう。ありがとうね。
ちっちゃいの全部入れたでしょ。もうない。なんかちっちゃいの使うの。大きいのも食った。大きいのも食った。買った。あ、休みだから。ちょっと小さいの行くか。夜酒と、酒飲むときに食べるって。おにぎりと。サングラスかけた？かけてない。な、メガネかけた？目のなんか、手術やるって言ってた。箱ない人って。メガネがあるんですよね、なんかこう覆うメガネ、ゴミがあったやけなので白内障のメガネ、最近オンデーとかけてる。お年寄り、お年寄りって言ってるけど、あの人は私より年寄りだな、絶対ね。75歳って言ったから。私が今もう一日中売れるんで、まあ値引きですけど、半額にはしてないんで、今日はまだまだもう半額にするかな。ねえ、買い出していかんときないしね。はい、僕が描いた母ちゃんの顔です。こんな顔です。母ちゃんはこんな可愛い顔してます。そしたらなんと僕の顔はこうだって言ってました。似てますか。なんかイニシャル D に匠って言ってる感じじゃん。イニシャル D にじゃん。はい、ごちそうさまでした。ありがとうございました。また明日頑張ります。